今日はね、こんな曇りの天気なので、この状態でこの間買ったソーラーパネルですね、200ワットのやつ。これでどのぐらい携帯充電できるか、ちょっとやってみたいと思うんですよ。で、カンカン照りだったらね、普通に使えるんですけど、こんな状態でどのぐらい充電ができるか。これね、エクスペリアの 10M4 なんですけど、今ね、これほとんどバッテリーがない状態なんですよ。で、この状態でどのぐらいでね、充電できるかをちょっとやってみたいと思います。で、これでね、一応光ってますね。一応ね、充電はできてるんですけど、1.8W ぐらいしか出てないですね。まあちょっとこれでやってみたいと思います。今ね、だいたい午前11時なんで、これでね、どのぐらいまでいけるか、ちょっとやってみたいと思います。はい、約1時間経過したんですけど、天気はね、相変わらずこんな感じですね。曇り空。でね、約1時間で 16% ぐらい。ピントが合わない。充電にはなってますね。だから時間はかかるんですけど、このぐらいの天気でも一応ね、充電はできますね。安定はしないですね、やっぱりね。安定はしないですけど、2.5W とか、そのぐらいにはなってました、さっき。今日一日ね、相変わらずこんな感じですね。で、今ね、午後3時。午後3時です。で、さっき入れたやつが 59% までいってますね。59%。こんな曇天でも一応、時間かければね、充電はできてるみたいです。今 2.7W ですね。今ね、雲の影からちょっと日差してるような感じなんですけど、そうするとね、4.6W 少し上がりますね。こういう感じの少し日がこう差すような感じだと上がってきますね。なのでこれ4時間でね 60% なんで、まあ曇天であってもね、6時間か7時間ぐらいあったら、まあ日差したり曇ったりしながらでも、そのぐらいあったらね、これ満充電にできるんじゃないかなって思います。あとね、この 25W のやつも今ちょっとつなげてみたんですけど、このぐらいだとね、一応充電はできてますね。できるね、これね。これでもとりあえず、なので別にこれ大きいからつってね、できてるわけじゃないのかもしれないです。はい、そんなところで今日ちょっと曇天でね、これどのぐらい充電できるかね、実験してみました。以上です。